佐々木美玲の飼ってる愛犬の名前は、クマ。佐々木美玲は高校生の時、学校に弁当を持って行かず、昼ご飯はじゃがりこを食べていた。佐々木美玲はメイクする時に髪の毛をオールバックにしていて、それが気に入りすぎて、家にいる時もずっとオールバックにするようになった。